よろしく頼むぞ。出ます。はい、出ます。はい。おはようございます。今日もいつもの瀬渡し屋さんで磯に来たんですけど、今日は風とかの影響でいつもと違う磯に降りてます。じゃあ早速これからやっていきます。よいしょ。今日は風あこお結構この間のより大きくないあこよいしょ。あるよ。よし。おおあここれ乗るならまだ大きく乗るやうん。根魚狙った方が良さそうやで。なんかなんか面白い。よいしょ。全く反応がなかったんで、背代わりして、いつものポイントは、風とかの影響でちょっと入れなさそうなんですけど、その隣のとこに下ろしてもらったんで、ここでしっかり釣りたいと思います。背代わりして休憩が終わったんで、すぐこっちやから抜けていきます。何やろサゴシカやん。ちょっとライトタックルでコアマンの VJ16 投げてみます。ダツいや分からん。おるとかやなこの辺のちっちゃいやつかもしれん。もしかしたらあっちなんかいろいろおるよ。足元もなんかおってずっと追っかけてきよったもん。なんそれチヌ。あそう。ダツ追っかけて平正来たよ。平正がダツ追っかけよる。ほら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 。めっちゃ平正来よるよ。ちっちゃいけど。食え。雑度すれがかり見て、雑度すれがかり
脱。ういっ、くそ、不安な。めっちゃ平正おるよ、そこ。うわ、めっちゃ近くまでおってくる。でかいやつおる。めっちゃおるよ、そこ。うわ、めっちゃおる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 。え、めっちゃおる。でっかいやつもおったよ。追ってくるけど食わん。食った。あー、切られた。くそ。おー、来たね、おるね。おー、来た来た。うわ、めっちゃ来た、めっちゃ来た。うわ、めっちゃおる。めっちゃおるで。いや、ここもめっちゃおるよ。おー、いっぱいなんかちっちゃい群れが。頼む。また群れが来よる。あー、また切られた。マジか。え、うん。うん。そう、食わんもん。
タモいる？あ、やばい。あ、そこですられたで今。来た。絶対とくそ。お、うわ、目の前で抜けた。うん。お、でかいねこれ。5キロちょいある、5キロ以上あるっちゃない。これちっちゃい。